皆さん、こんばんは。ティンダーの役場、金竹、西武の内野のユーティリティープレイヤー、長井恭平さんのそもそも言います。長井恭平さん、確かに西武の超高座は遊撃隊の仲間も入ってたそうですね。はい。ほとんど控え要員、ルーキーやからほとんど控え要員、まあ、出場機会がほとんど少なく、100試合以上到達した試合はなかったけどね。打力はまあまあ、ホームランは少ないけども、足が速く、機動力の優れた選手と言っていいでしょう。セカンド、サード、ショートのユーティリティープレイヤーとして、ショートが向いてるかな、本当であれば。セカンドも向いてる選手でもございます。確かに、お粗末な守備も多々ありましたけどもね、はい、スタイルとしては、はい。というわけで以上です。バイバイ。